瞬間終わったわ。じゃあ、この扇風機で学校を吹き飛ばせばテストはなくなるよ。強すぎて怖くない。2に何をかけたら6になる？ 3。 ほらできた。こんなはずでは。レキに終わってマーク。それじゃ25に何をかけたら100になる？ 4。またまた大正解。すごい。